はいどうも、皆さんこんにちは、こんばんは、ミヒトです。今回は黒猫のウィズやっていきたいと思います。アビスコード、まあ、公認シリーズなんですけども、それのアビスコード2やっていきたいと思います。使うキャラクターは、つくよとえひな、火属性のキャラクターで締めております。悪化フロレンテ、スペシャルスキルの回答を2つ削る、これレジェンドモードになると回答を見破るという回答です。エターナルロア、スペシャルスキルでステータスをアップ、攻撃力と体力を上げます。リベータ入れ、これ限定のリベータさんで、火力特攻係ですね。火力が出るのこの人しか今入ってないです、このデッキには。そして、グレイスシグラ、これガチャで普通に出るんですけども、スペシャルスキルの状態異常回復が役立つので入れてます。はい、こちらのデッキでね、アビスコード2やっていきたいと思います。状態異常回復はね、ラストのバトルで必須ということなので、いきましょう。今日も楽しくゲーム実況、プレイは大胆かつ慎重、プリーズサブスクライブランデブーミヒトチャンネル。はい、それでは行きましょうか。まず第1戦目、これは右側からやっていけばいいですね。プラスこのバトルは、この試合というかね、このダンジョンは全てを通じて、あれね、チェインプラスがついているので、リベータさん速攻で火力を出すことができます。7月海か、そうだ、成人は違うよな。そうか、海の日か。7月に海の日だ。東京、新大阪駅と東京で、いいよね。 OK です。本当だったらね、一撃で、2ターンで突破できたんですけど失敗しましたね。早速一問ミスったぞ。さて第2戦目、これは右側からでよかったんだっけ。だから右側からでよくて、アニメ、ゲーム、金田一、事件簿だから、ね、同じシリーズで。ね、この連撃に耐えるためのね、回復4人ですよ。ただ火力を出すのが1人しかいないから、ちょっと時間がかかるっちゃかかるかもしれない。リベータさんがスペシャル状態になったが、まだ使わなくていい。つくよさん使ってステータスを上げましょう。体力が2000上昇しました。これによってつくよさんが大変なことになってます。神社、あ、違うわ、生姜や。恥ずかしいですね。次、口から分泌、唾液ですね。これちょっと正解、不正解できなくなってしまったな。雑学でいいか。 JR、 そうだ、京都行こう。 OK です。真ん中の、真ん中のキャラクターもいい感じでスペシャル状態になったので、攻撃力を上げれるキャラクターだから使っていきましょう。左側が鉄壁防御で、毒だったら一撃で倒せるけどって状態なんですよね。これは右側狙った方がいいって攻略サイトには確か書いてあったんですけど、これ真ん中でいいんじゃないかなと思う。我の元にひざまずけ。はい、これで全員の体力と攻撃力が上がりました。間違えたー、状態異常回復使っちゃった、ミスった。7問か、7問正解しないとダメなのか。ラストのボスがちょっとめんどくさい攻撃を使ってくるから使ったんですけど、学生スチューデント、あ、これは真ん中で次のターンで倒せそうだけど、確か最初のターンと右は全回復みたいな。プラス、リベータさん火力を出すキャラクターは雷属性特攻なんで、雷属性にしか攻撃力が上がらない。 OK、 ちょっとよくわからんかったから回答削ったけど正解でした。で、敵さんは真ん中のやつ体力40以下にするとブチ切れますと。これもう使っていいね。さあ頑張りましょう。OK、 体力も回復しました。もしね、間違えて回復できなかったとしても大丈夫です。1000円1円もらったり OK。 じゃあそろそろ右側のダメージブロックが解除されるんじゃないか。で、敵さん右側のやつが光属性になったから、リベータさんの特攻は効かなくなりました。あとダメージブロックが右側のやつ取れてないので、左側を攻撃しましょうか。正解です。特
攻連撃だから、3回ぐらい攻撃するんだっけ、リベートだから、これといって問題はない。で、右側のダメージブロックが剥がれたので、先に右側やっといた方が良さそうですね。火力が高いし、これはせんべいですね。さすがですね。チンが7まで来たので、まあよっぽど連続で見捨てらない限りは大丈夫なはず。アニメと計算だったらアニメですね。うん、隣の関くん、関くんだったこれ読み方わかんない、見たことはあるけどってレベルだ。文系か計算かだったらね、僕は文系選ぶよ。命がけで体を張る。さすがですね。これで右側が死にました。あとは左側をちょっと殴るだけですね。あー、計算しかできない。パネルが2つになると難易度が上がるんで、クイズの英語でいくか。汚す、トリュートでよかったな。あ、トリュートでよかった。トリュートでよかったのか。汚染するって習ったから、まあ、同じで汚すでいいよな。同じ意味だよな。じゃあもう計算しかできひんがな。計算するか。計算 X9 だよな。おー、X とかそういうの入ると僕もうダメなんですよ。苦手なんですよ、もうそこから。算数は好きよ。算数は好きなんですけど。さてと、ラストです。私が相手です。ラストダメージロック3万、左側はちょっと倒せないので、右側からやっていきますか。右側から攻撃していきましょう。で、攻撃力もマックスの限界までね、上げました。プラスリベータさんのスキルは自分の攻撃力が上がるので、リベータさんだけもうバカでかい攻撃力になってます。じゃあ、あとはミスらなければいい。蜂に刺された時アナフィラキシー。正解です。お金に噛まれたことになったら、あー、ワンパンはいかんか。一撃で倒さしなかった。理系英語どうしようかな。両方得意ではないんですよね。得意ではない。浮き輪スイムリング、すごいです。これは分かる。左側はちょっとダメージブロックが続いているので、真ん中のボス倒しましょう。理系ね。左上のアニメゲームやりたいけど、あれ正解したところで攻撃してくれないし回復もできないからな。立憲84番丸三角四角の種類は畳の A だと思うけど、一応あ、いいだった、ね、いいだった。恥ずかしいですね。ちょっとパニックシャウト、あー、これ当分の間スペシャルスキルが使えない。2ターンだったっけな。2ターンの間スペシャルスキルが使えなければ、今真ん中をロックオンしたけど、ロックオンした真ん中を攻撃してね、これはマイナス。正解です。中学からだったっけな、1足す3はとか1引く1はとかやってたのが、1マイナス1はにマイナスって呼ぶようになってからもう訳が分からなくなりましたからね。はい、アニメゲームいきましょう。パリだからこっちで合ってる。パリっていうのはミートですね。真ん中攻撃してほしいのに攻撃してくれないリベーターさん。 OK、 これでスキルが使えるようになりました。2ターン経ちましたが、これ左側やりますか。これ21世紀が始まったのは2001年じゃないけど、一応のことを考えて回答を見破りました。 OK です。あとは真ん中のやつをめちゃんこちゃんにするだけですが、あと1回攻撃したら敵さんの属性が光属性になってしまう。クレオパトラは絶世の美女。あと2人を家に帰ってしまいませんか。はい、ぶち切れました。これで敵さんは光属性になります。で、これですね、死の秒針。今3って出てると思うんですけど、3ターン後に全員死にます。で、これ状態異常回復で回復できるので、打ち消すことができるので、わざわざ連れてきました。さっき間違えて使っちゃった時はびっくりしたけど OK です。で、2回目使ってくることはないダンジョンなので、まあ、あとは殴り倒すだけですね。サーモメーター、サーモグラフィックって感じで考えると思います、ね。プラスここで敵さんが火属性ガードっていうことをしてくれるんで、火属性のダメージが通りにくくなります。かといって水属性のダメージも結局通りにくいので、これは関係さんの正解です。じゃあ9だわ。8って言いながら9をしよう。頭と手が考えること違うぞ。
さてと、まだまだ一緒に進みましょう。あのさ、計算苦手なんや。しかも二色やから難しいんや。なんかあったら、なんかあったら一応回答を見る。回答を見ます、回答を見ます。あー間に合わなかった。5秒以内に押せば回復できたんだが、死にはしないよね。死なない、死なない。リベータさんが危ない。これは回復しましょう。私が助けてあげますからね。 OK です。このパーティーの弱点はというと、みんな回復とか回答を見破るとかばっかりしすぎて、67、さすがですね。スペシャルスキルの方で、パネル赤色がないって時に作ることができないですよね。だからまあ完璧に運任せです。かけない、すごいです。大丈夫、あと 2,3 回で終わるか。次で終わるかもしれない、次で終わるかもしれない。いい感じに種族性が来てくれて助かってます。理系、結局の水味とアナポリス、さすがですね。あのね、もう本当理系勘弁して。あ、死ななかった。あ、しかもまたガードしていくよった。文系、文系いきましょう。銀プラ銀座なんだ。まあ銀行ブラブラしてどうすんねんって話か。そうか、じゃあ一応全員の体力、あ、これ回復できないのか。あ、そうか、これ体力が 20% 以下の敵だけか。3色スミレ、これは花だからパンジーしか。正解です。さてこれで倒せた。オッケー、クリアです。はい、ということで、はい、無事クリアです。手持ちの精霊たちだけでアビスコード2クリアいたしました。一応サブミッションであるこの3つも全部クリアできますよね。ちょっとクリア成績見てみましょう。エクセレント10回以上してればいい、してますね。 OK です。という感じで、クリアです。お疲れ様でした。ご視聴ありがとうございました。今回の動画は楽しんでいただけたでしょうか。コメント、高評価、チャンネル登録、リクエストの方お待ちしております。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。